和服なら鎌倉、飲んだくれです。以前からね、大正ロマンっぽい服が欲しいなと思ってたところ、安くていいのが買えたんですよ。じゃあどこで着るかっていうことで、浅草もいいんですがね、やっぱりね、鎌倉、北鎌倉です。この前ね、花見に来て鎌倉の雰囲気も気に入りましてね、っていうか以前より好きだったんですかね。この春のこの空気、湘南の空気、鎌倉やっぱりいいですね。ならばね、いっそこともう一回買って鎌倉に来てやろうってわけなんですよ。でね、この北鎌倉から鎌倉巡りをするのが通って話でもありますが、ここからね、ハイキングコースで、狛江の源氏山ですか、源氏山行って、そこから鎌倉大仏の高徳院で、そこから海行ってもいいんですがね、今日はね、ここからね、山を越えて鶴岡八幡宮、そっちを行ってみようと思います。北鎌倉ってのは飲食店は駅前多いんですけどね、あそこにもラーメン屋さんありますね。コンビニエンスストアあるにはあるんですがね、この道をずっとね、向こうまで行かないとないんですよ。だからなんかね、パンダのジュースだの欲しいっていう時は鎌倉で買うしかないですね。駅前の広場というか公園というか、この林ですか、いやすごい贅沢だなと思ったんですがね、駅前にこんなのと思ったら、これお寺の境内なんですよね。ここに大本山円覚寺っていう柱が立ってますね。でこの境内の中を鉄道線がぶち抜いてるという、これ今じゃとてもこんなことできませんがね、横須賀線作った時はとにかく軍事優先でもう線路引きましたからね、もう寺だのね、なんだのそういったもう関係なくね、ここを通すっていう軍部が、いや通しちゃう、まあ、そういう時代でしたからね。ここを石段登ると円覚寺の境内、本当に境内入るって感じですね。ここは確か配管料いるんですよね、まあ、どうも撮影はダメなんですね。撮れないんじゃ入ってもしょうがないんでやめておきましょう。金払って取れないんじゃ意味ないやもんな。なんかね、神社に比べて寺っていうのはなんかこういうことうるさいんですよね。でもね、なんかね、神社系はまあダメなとこもありますけどね、そんなにきつくないんですよね。なんでしょうね、この価値観の違い。まあ神社っていうのはね、日本古来からあって、まあ、よろずの神っていう、そういうのありますからね。まあ、仏教はね、所詮外国製の宗教ですからね。確かこの山の上だったかな、それが源氏山なんですね。で確かここに来て、こっちに行くと確かダメなんですよね。こっち行っちゃうとなんかね、高級住宅街に入るようなんですよ、地図だと。こちらですね、こちらの道をぐっと行って山越えして鶴岡八幡宮の脇に出るんですよ。まあ、山越えって言っても今トンネルで抜いてるんですよね。横須賀線ってのは意外と本数多いですね。なんだろう、7、8分に1本は来るって感じですね。もうちょいのんびりまったりした、ね、そういった線かと思ったらね、結構あるんだな。鎌倉、まあ、鎌倉だけじゃなくて三浦半島全般ですか、まあ本当道が少ないですからね、山ですからね、三浦半島だから通れるところに道を通して、そこにみんな車も人も集まっちゃって、そこ通るしかないってわけですからね。鎌倉幕府もそれほどをね見込んで作りましたからね、前が海、後ろは山でね、攻められないように、そういったところにやってるから、まあ、この不便さがこの軍事拠点としてはうってつけなわけなんですよね。本当に日の光が強くなってきましたよ。春分の日から20日ほど経ってるってことは、逆算すれば今の光の強さってだいたい8月の終わり、9月の頭くらいですからね。でも予報だとね、この鎌倉の今日の最高気温は17、8度程度なんですよ。同じね、9月の頭だったらね、32、3度は平気であるところなんですがね、いや実に過ごしやすいですよ。確かに日向にいると暑いんですがね、ちょっと日陰に入るとね、結構いい感じなんですよ。これはまたいろんな販売機が、瓶の販売機、
あ、でも中身ないね、これ。あ、貯金箱になっちゃうね。お金入れたらダメそうですね。やはりね、ここ今まだいいんですがね、やっぱり喉乾きますからね。お、マックスコーヒーのボトル、これね、缶に比べてちょっと薄いんですよね、味がね。アイスクリームもある。まあちょっとした喫茶店ですね。こっちにも良さげな、こっちは本格的な喫茶店、蕎麦屋、どっちでしょうね。結構渋い建物ですね。あ、喫茶店、あ、あるんだ。あ、食事も持ち込みか。これはね、なかなか粋な計らいですね。鎌倉というか、この北鎌倉、飲食店っていうかカフェって言うんですか、おしゃれに、まあ、喫茶店多いですね。ここはせんべい屋さんですね。でもコンビニとかスーパーって本当ないですね。流しそうめんって鎌倉が元祖なんすかね。まあこういうのは行ったもん勝ちみたいなところありますからね。あっちは甘味や甘味の店ですね。いや、こりゃね、ここら辺でグルメやろうと思ったらね、お金いくらあっても足らんですね。それにね、事前にカロリー調整しないと太りますね、こりゃ。こっちは空き店舗、売り店舗。ここで一発ね、店を構えるっていうのもできるわけですね。空いてますからね、ここ。しかしね、割と店が点在してますね。だいぶ前にね、2、3年前1回ここは来たことがあるんですかね。いや、こんなんだったかな。蜂蜜、確かこの先、あ、トンネル見えましたね。あそこが峠に当たるんですよね。あれ越えると、抜けると、確かあとはずっと下りだったかな。トンネルというよりは何でしょうね、これ、落石ガードみたいな感じですね。まあ、こっから下りです。脇に、ね、渋いのがあるんですよ。水道用のトンネルですね。中どうなってるのかな。向こうから光が差してるってことは、このトンネル一応貫通してますね。あ、でもここ涼しくていいですね。このトンネルで冷やされた空気はふわってね、クーラーのように向こうから吹いてきます。このね、坂道で疲れたら、夏なんかここでね、ぼーっとしてれば結構涼めますよ。こういう静けさに包まれてりゃいいんですがね。まあこれは一瞬のことです。こっからはずっと鶴岡、八幡宮、あと材木座じゃない、七里ヶ浜ですね。まあ似たようなもんですがね、隣り合ってますから。そっちまでずっとあとは下りですね。葉山もそうでしたがね、ここら辺ね、やっぱり通り道、メインルートっていうのは車は多いしね、歩道が狭いわけね、ちょっとね、味がいまいちですよね。もっとこの静けさも欲しいっていう時は、やはり城ヶ島の方まで行かなきゃダメですかね。まあここら辺ね、ハイキングコースあちこちにあるんで、いそごとそうやって車の入ってこない山の中行くって手がありますね。ほんとレストラン、喫茶店多いよな。まあ何軒かね、やってないっていうか潰れちゃったとこもあるんでしょうけどね。でもそういうとこもまだ入るんでしょうね。これはなんか立派な、何でしょう、美術館の別館ですか。いやー、なんでね、こうやってわざわざ不便なとこに建てるんですかね。環境はいいって言ってもね、本館ですか、これの、なんか葉山の海岸にありましたからね、そうそうね、列車とかバスで行ける場所じゃないんですからね。なんでもこういうアクセスのいい場所にこういうのを作んないですかね。そこ不思議ですよね。上のなんかね、本当に駅からすっと歩いたところに博物館も美術館あるのにね。どういう料件でこんな、まあ確かにロケーションはいいんですがね、不便な場所に着くんでしょうね。
もうこれ鶴岡八幡の駐車場ですかね。渡ってあっち渡っても早々に八幡様の境内入るか。こっちも道悪くないんですけどね、なんかねうるさくてねしょうがないんでね、早いとこ神社の静けさの中に行きましょう。あそこの信号、あそこで渡るか。これをずっとまっすぐ行くと小町通り鎌倉駅で、こっちから今日は入ります。あ、やっと自動車の排ガスと騒音から逃れられそうです。